心配ない。少し休まれ。これ式のキス。しかし陛下、敵襲。なかなか素早い。逃がさんぞベル。いまいましい。わしがしんがりを。レオン。分かった。どうやらしんがりはあまり時間がかかると。よし、速攻をかけるぞ。足を突破されたか。小僧、それ以上。その一撃に加護を。我が命に従い、その姿を現せ。かの者に力を。かの者に力を。かの者に力を。さあ来るが、護衛を頼む。お任せください。行くぞ。帝国軍人の力、これで終わりだ。やるな。我々は機動力を生かし頼むぞ。はっ。
強くなれたのかしら。かの者に力を。かの者に力を。たとえ好みが散ろ、これに耐えられるか。先へ進みたかった。負けるわけにはいかん。覚悟だ。やるな。
強くなれたのかしら。なんだか調子がいいみたい。陛下